下垂体選手の症状として挙げられるのは多分いびきが大きいってことがありますよね。でもいびきが大きいのは睡眠時無呼吸症候群っていうのもあるんですけども、多分私はそれではなくて、いびきがうるさいっていう特徴は当てはまっております。それで顔つきが変わったり、いろいろ脳下垂体選手に当てはまる部分がございまして、大変とっても嫌なことでございます。はい、短いけど雑談してみました。